태풍 때문에 あ、いけた。 집에 못 가게 된 여사친. やばい。帰れなった。どうしよ 다른 방법을 알아보는 여자. う。一回パパに電話してみる。うん。迎え来てくれるかもな。うん。 하지만 태풍 때문에 물이 없고 泊まるとこあった？ない。え？やばい、どうしよ 친구에게도 거절당하죠. う。無理やって。 그때 ケイ君ち止めて。 여자가 집에서 재워달라고 부탁합니다. だって俺忍者と付き合ってないもん。でもケイ君ニンのこと好きやろ？あ、好きやで。じゃあいいやん。忍者俺のこと好きやないや。 그러자 갑자기 好きよ。 고백하는 여자. 嘘つけ。大好き。結婚前提に付き合おう。 이렇게 커플이 생깁니다. まあじゃあいいか。やったー。 나도 이런 경험 있었으면 좋겠네요.